こんにちは、よもぎ屋の中村と申します。このチャンネルでは、大工の基礎が学べるをテーマとしていまして、のみのこかんなの使い方や墨付け刻みの基本が学べるように、やっていきたいと思います。よろしくお願いします。前回、のみの研ぎ方ですねについて、全体像のお話をしたんですが、今回、裏の研ぎ方についてやっていきたいと思います。まずこれのみの裏ですね。こういうのみの裏の状態になります。で、のみの、研ぎについて一番大事なのは裏が平面であることです。裏がもう真っ平らですね。もう 0.01 ミリとか 0.001 ミリとかそういうレベルでもう平面であることというのがとても重要になります。で、その裏を、真っ平らにするための仕組みとして、このくぼんでいる部分ですね、これを裏すきと言います。で、ここですね、裏すきがないとですね、これだけの面積をその 0.001 ミリとかっていう単位で真っ平らにするというのはもうほぼ不可能です。なので特にその砥石でこういうふうに研いでいくので、どうしても端がね、ここの端がどうしても落ちやすくなってしまいます。真ん中が高くなって端が、低いということになりやすくなります。なので接地面積を減らして平面精度を上げるということのために、この裏すき真ん中をあえて先にくぼませているというような作りになっています。で、裏押しというのは、この裏をまずきれいな平面にするということと、あとここの面積ですね。ここの使っていくと、これがどんどん刃を使っていくとこの面積がどんどん狭くなってしまいますので、この面積を広げるという目的で、裏を研いでいっていきます。昔はですね、これ裏を研ぐのに、金板っていう鉄の板に混合車という鉄の粉を振ってですね、もうジャリジャリジャリでやってたんです。で、それはもうめちゃくちゃ大変で、手も真っ黒になるし、刃先ももうボロボロになるんですよね。ですごい大変でした。でも今はですね、人工砥石の性能がすごい上がっているので、人工砥石が上がってるっていうのと、平面を出す、こういう電着ダイヤモンド砥石とかで、簡単に砥石を平面に本当に綺麗な平面に出すことが可能になったので、金板を使わないで、人工の砥石で、裏押しというのもやっていけるようになりました。で、今回、基本的に、研ぎの説明に関しては、いろんな砥石あるんですが、いきなりもういろんなの揃えるのも大変だと思うので、まずこの顕彰の残の1000番と、6000番の正と、電着ダイヤモンド砥石ですね、この3つだけで、研いでいくということを、やっていきたいと思います。それ以上のですね、それ以外の砥石に関しては、やっていく中で必要だなと思ったものを、足していっていただければなと思います。はい。で、まず裏を研ぐんですが、裏を研いでいくときに、まず最初に買ってきたの裏を押したりとかすると、こういうふうにですね、もうこの部分だけ当たってるけども、この辺がなかなか当たらないということによくなります。で、じゃあここ削りたいなと思って、こういうふうにですね、斜めにこっち側に力を入れて、研いでしまうというのは、良くないですね。ダメです。それはここを押すっていうことは、刃がですね、ここまで平らなのに、極端に言うとこういう刃を作ってしまうことになるんですよね。なのでこういう風になっても、もう頑張ってですね、この平らな部分を徐々に広げていく。でもこの平らな部分を徐々にこういう風に頑張ってですね、キープしながら広げていくというような形で、裏を研いでいきます。で、これがですね、残りちょっとになればなるほど、だんだんなかなか平らになってくれない、綺麗に研い上がっていかないという風になります。それはこの面積が広がれば広がるほど、その研ぐ面積が広がっていくので、鋼硬いので削るのがどんどん大変になっていくと。それでももう頑張って辛抱して、この端から端までですね、綺麗に、中戸で
砥石が全部当たってるよと、綺麗に平らになったよという風になったら、次の6000番6000番の砥石で、次のこれを綺麗な、6000番の目に変えていくということをやっていきます。で6000番の時にね、また写したら、また中戸が終わって仕上げ戸に移したら、またこういう風にまた当たんないみたいな、またここだけ当たって、こんな風になかなか治らないよという風になっちゃいますっていうことがあるかもしれません。中戸が終わって仕上げ砥石に行った時に、この端の部分がまた全然当たらないっていう風になる時があると思います。でこれの原因は、基本的に砥石が平らじゃなかったことがほとんどです。その中戸を一生懸命裏押しをしている時に、平面出しをちょっと忘れてですね、忘れてしまってこれが狂っていたっていうのが主な原因だと思います。なのでこういうふうになかなか治んないなと、仕上げに行ってもなかなか平らに全部きれいにピカピカにならないなっていう時は、思い切ってですね、もう一回中戸修正して中戸からやり始める。中戸を軽くもう一回当てて、それから仕上げ戸に移った方が意外と早く済みます。のみの裏出しをしていきます。今ですね、刃先からこの裏すきの先端からここまでですね、ここまでが今1ミリぐらいになっているので、ここを3ミリぐらいまでに広げたいと思います。よくのみはですね、幅広く、1センチか2センチぐらい出しとけっていう話もあるんですが、そんな必要はないと思うんですね。昔の混合車の時は、金盤で混合車でゴリゴリやってたっていう時はですね、かなり大変だったので、広く出しとくっていうのは分かるんですけども、今人造の砥石で簡単に出せるので、そこまで一気に出す必要はないかなと思います。逆にここが広くなればなるほどですね、裏の平面精度が下がってしまって切れ味が悪くなってしまうので、5ミリぐらいとか出して5ミリぐらいとかで十分かなと思います。で、研ぐのは刃先から1センチから2センチぐらいですねのこれぐらいまでを研ぐというイメージでいきます。逆にこれを全部研いでしまうと、どんどんこの裏すきの部分ですね、これがなくなってしまって平べったい裏になってしまいます。ベタ裏というんですけども、それもどんどんその切れ味が悪くなる原因にもなりますので、先端から1センチ2センチぐらいを研ぐという形でいきます。使う砥石は顕彰の1000番ですね。1000番の残と顕彰の正6000番と電着ダイヤモンド砥石です。でこの3つだけで研いでいきます。でこの3つだけでも十分切れる刃が作れますので、まずはこの3つで十分だと思います。でまず砥石を平らにします。こういうふうに鉛筆で印をつけて、平らかにします。こういうふうにですね。で砥石自体も反対にしてあげて、どうしても片方だけだと癖が出てしまうので、砥石を回してあげたり斜めにしたりしながら平らにしてあげます。で、この刃先から1センチから2センチぐらいを砥石に当てていきます。で持ち方は僕はこういう持ち方をしています。こういう指でここをのみを挟んでこう当てて、指で人差し指か、中指でこう押さえてですね、こういうふうに押します。でストロークはこの砥石を3分の1ずつですね使うイメージでいきます。これを端から端までやっていきますと、効率はいいんですけど、どうしても、誤差が大きくなってしまって、平面が出なくなってしまいます。砥石じゃなくて刃先の平面精度が下がってしまいますので、こういうふうにやっていきます。でこれぐらいやったらまた次の場所に移ります。どんどん研いでいくとすぐに形が変わってしまいますので、これもすぐにまめにですね移動していきます。
終わったら砥石を反対にしてまた押していきます。で今この両サイドが使い終わったので、今度また平らにします。砥石は本当平らじゃないと意味がないので、本当にまめにですね平らにします。今これやっただけだとちょっとこちらに残ってますよね。まめにこうやって平面にしてればそんなに狂うこともないので、修正も早く済むし、より精度の高い刃も作れるようになります。今の時点でちょっと広がってきてますね。今でだいたい2ミリぐらい出てきました。さっきピカピカしていた部分がちょっと濁ってですね、横傷が入っているのが、旋盤の砥石の傷ですね。こういう感じになります。ではもうちょっと広げます。はい、ではまた砥石を平らにします。あとですね、たくさん削りたいときはこのダイヤモンド砥石で削った後のですね、このトグソっていうんですけども、これ残したままの方が、研磨力が高くなるので、残したままやった方が早く落ちます。使い終わったらまた平面にします。いい具合ですね。はい、旋盤の裏押しが終わった状態です。だいたい今2、3ミリ出てる状態です。全然出てないじゃないかっていう人もいるとは思うんですけども、逆に僕はこれぐらいをずっと維持するっていうようなイメージで使っています。その裏押し自体も今ぐらいで済むので、そんなに大変じゃないなと思っています。はい、ではこれが1000番終わったので、次6000番に移行します。また砥石を平らにします。やってみるとすごい分かると思うんですけど、明らかにこう6000番の方が削れが悪いですね。6000の番の方が高いっていう。砥石を平らにするときは、これをですね、これも8から8までこうやるのではなく、3分の2ぐらいですね。こういう感じで、残しながら、こういうふうにやってください。次は大体鉛筆が一通りなくなったかなという感じですね。はい、ではプラ押しをします。
こういうふうにすぐ色も変わります。でこれが、全面きれいに均一に研ぎ目がですね、きれいな6線板のちょっとピカピカした感じが、形まで全体まで達したら、裏押しが完了です。今ちょっとやった状態なんですけど、そのピカピカさっきと色が全然変わってます。でただまだこの先端のこの辺ですね、この辺にまだちょっと曇りがあるので、この辺がまだちょっと当たってないなという感じです。はい、なのでまだやっていきます。まあここに残っているのでやっていきます。ちょっとこの先端の方ですね。これ慣れてきたらこんなに毎回鉛筆の線書かなくてもいいんですけど、今はこういうのやるんだよというので、なんかやってます。もう本当に何回も砥石は平面にします。これがすごい大事です。でさっき塗装を残した方が切れやすいよって話だったんですけども、仕上げに関しては、きれいに流してあげた方がきれいにピカピカに仕上がりやすくなります。なので仕上げの場合は取ってあげた方がいいかもしれないです。仕上げの特に後半の方ですね。最初の方は残してあってもいいんですけども、最後の後半の方はきれいに塗装を流した状態から始めた方がきれいに仕上がります。だんだん今端から端まで大体いきましたね。ちょっとあとちょっとはやっぱりすごい時間かかるんですよね。その後ちょっとの部分がすごい大事になってくるので、このまま頑張って押してください。これが6000番で裏押しが終わった状態です。はい、6000番なので細かい横の傷があると思うんですけども、8000番と1万番とかをかけるとですね、すごい鏡面になりますが、まずはこれぐらいでも十分だと思います。で大事なのはですね、ここがキラキラ鏡のようだっていうことよりも、ここが像がですね歪みなく平らだよというところが大事なポイントになります。何か物を反射させてですね、こういうふうに歪んでないかなというのを確認して、もしもこれがすごいなんかこう歪んでるよっていうことであれば、その砥石が悪いのか、押し方が悪いのかという話になるので、はい、裏押しは以上になります。で次は、表しのぎ面を研ぐ版の方をですね、ご覧いただければと思います。はい、以上です。ありがとうございました。